ジェスターセラです。今月のボンボヤージュ VR、 はい、遅ればせながらね、VR 動画で、毎月のボンボヤージュを撮っていくという動画でございます。タイトルの通り、VR 撮影となっております。見たい方向にスマートフォンを向けていただければ、その方向が見れる動画になっておりますので、特にね、今からもこうボンボヤージュの中を見ていくわけですが、これがいくら、これがいくらとかいうのはやっておりません。はい、こういうのがあるんだなっていうのを、事前に皆さんにご覧いただくといった程度の動画でございます。はい、先にこれを見ていただいて、インパクトした時にあれはボンボヤージュにあったなぐらいのことを思っていただければ幸いでございます。はい、というわけで5月でございます。5月、連休終わりました。連休明けの平日月曜日、5月、ボンボヤージュ行きましょう。さあ、入り口の、スペシャルバリューがあるね。これはエレクトリカルパレードドリームライツのものがスペシャルバリューになってるのか。おー、セール価格になってるね。950円が500円。これは何のやつだ。ホライズンベイレストランのものが2200円が半額、1100円ですね。ホライズンベイ、まあこれだよね、この時期はね。ニモアンドフレンズシーライダーファンキャップ、ファンキャップって日本いくらするんだっけ。2000円か。2000円ね。まあ、シーライダー関係は出てくるよね。このエリアは文房具で先月と変わらずですかね。はいはいはい。これ。マリンライフインスティテュート、ポートディスカバリー。ポートディスカバリーの新しいストーリーのやつになってね。マリンライフインスティテュートか。また勉強しなさなきゃな。気象コントロールセンターから海洋、マリンライフだからな、海洋生活、なんちゃら、インスティテュートだから、インスティテュートってなんだっけ、大学じゃねえな。わかんない。英語弱い。海洋生活研究所になるのかな。研究所か、インスティテュートは研究所か。海洋生活研究所。海洋生物研究所、そんな感じなのかな。後で調べてみようと思います、詳しく、ね。この辺はイースターの商品か。先月来た時はね、壊滅してたからね。まあイースター関連在庫たっぷり。もう焦らなくても大丈夫ね、いろいろ買えるね。シーライダーのオープンが12日で、今日が9日でしょ。10、11、12、3日後、3日後にオープンか。3日後はおそらくこの辺のシーライダー関係のアイテム消えるんじゃねえかなって気がするんだけど。これ面白いじゃない、ジンベエザメのリュックかな。4500円ですね。背中に背負えますね。面白いね。面白いけど、これ素材的になんか暑そうだな、これからの季節。スマートフォンケースもあるんだね。 iPhone ケース7かな、 6S7 に対応するケースですね。おいくら。3000円。まあこの辺はね、シーライダーに乗ってからじゃないと楽しめんかもしれんのだけど、提灯、これに乗るのかな、ゲストは。そんな感じっぽいな。シーライダー書いてありますね。シーライダー材質縮みに、
性格人工フィッシュ、知能プログラムにより挑戦。おお、海洋生物研究所。うん、海洋生物研究所ね。あ、なるほどなるほど、やっぱり合ってた。2000円ですね。うん、気象コントロールセンターから海洋生物研究所になるってことね。クレクマの宮。まあ、各キャラクターが何なのかっていうのがこうちゃんとついてるのがいいね。ハーク。かわいい。かわいい。これ何？ラッコ。名前ねえの。お、アホウドリ。カモメか。カモメか。このカモメいいよね。はいはいはい。まあおもちゃ関係。トミカのディスプレイケース。面白いです。うん。ポップコーンバケツはその後あるね、まだね。やっぱりポップコーンバケツは現役でまだあるね。一時期ね、あったりなかったりってことがあるんだけどね。この辺は34周年か。34周年グッズ。34って数字なんか中途半端だよね。まあ35、来年はね35だから大々的になんかいろいろやるみたいだけど、34はね、34ですかね。アニバーサリーです。これはニコイチのぬいぐるみかな。ニコイチのぬいぐるみでおいくら万円なの。プライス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 。ニコイチのぬいぐるみで5000円。ほうほう、やるね。美女と野獣か。美女と野獣ね、ニューアイテム、美女と野獣。まあ映画やってるからね、まあ、今だよね。ポップコーンバケットは、まあ、先月見たとおり。夏関連のアイテムか。まあまあまあ、この辺もぼちぼち活躍してくるよね。さて定番コーナーですけども、クッションぬいぐるみ系、ぬいぐるみクッション系、クッション系か、クッション系ぬいぐるみ、まあ、定番コーナーだね。うん、のソープリッシュ、違う、絆創膏セット、ベイマックスの、何これ。1300円、ベイマックスがプニプニです。面白い。ベイマックスの商品がちょっと目についちゃいましたけど。あ、メダリオンケースあるね。前田俺上海で買ってきたよね。さてファンキャップも、まあ別に新作はこれといって、あ、ありますね、新作。シーライダーの、シーライダーくんね、ファンキャップ、2600円ですね。うん、まあまあまあ、おおよそこんなもんでございます。はい、今月のボンボヤスはこんな感じですね。基本的な追加要素としては、まあこれ、シーライダーね。シーライダーのグッズが、まあ今月の見どころっていうところかな。うん。基礎的なシーライダーグッズはここに来れば買えるみたいです。あとはアトラクションの隣にお土産屋さんが、まあ昔の、なんだっけ、ストームライダーのお土産屋さんがあったと思うんですけど、これ面白い。ファッショングラス、シーライダーだから。シュノーケルっぽくなってるんだね。これ面白いな。いくら ?2300 円。結構するね。そう。面白いです。はい。うん。ま、こんなとこかな。ね。あ、イースターの卵関係の、あれはなんだ？ケースに入っている、チョコボールか。6個入りで1700円。なるほどね。はい、まあそんな感じで基本的にはシーライダーのお土産と、イースターのお土産が復活ってとこっすね。
これ面白いな。シーライダーのマグネット付き。シーライダーのマグネットが付いてて、何おせんべいかな。せんべいっぽいな。せんべいですね。1250円。38万円。これ、ナイス。量といい。量といい、商品チョイスといい、あれはナイスですね。はい、まあ、そんな具合でございます。よいしょっと。はい、というわけで、今月5月の、ゴールデンウィーク明けのボンボヤージュでございました。皆さん、いかがでしたでしょうか。舞浜駅の下は相変わらず工事中だね、まだ。そんな感じで、また来月も、月の前半にこんな感じでボンボヤージュの動画を、お届けしたいと思っております。また来月お会いいたしましょう。さよなら、ジェスターセラでした。